最大最強に位置されるものだ。長い年月をかけて自らの霊気を聖なる道具に送り込む。聖なる道具？俺はてっきり父離れしてねえんだと思ってた。そいつを敵に放ち強力な結界を作る。何百年もの間霊気を凝縮しておいた魔風間、たとえ S 級妖怪でもこの呪文にかかれば身動きすらできなくなるはず。この技は過去に二度しか使っていない。そして人間に向けて使うのはこれが初めてだ。地震が起きたらそれがあいつだ。すぐ親父に知らせろ。コエンマ様、一体どこへ行ったんです？霊界だよ。え？エンマ大王のところへ知らせに行ったんだろう。エンマ大王、本当にいたんですか？そんな人が。いちいちうるさいね。納得しな。それよりユウスケたちが気がかりだ。一体中で何が？わからん。だがとてつもないことが起きているのは確かだ。もはや我々の手に負えるレベルではないかもしれん。この地震長いわ。もう数分も続いてる。すげえ。今の何？あっちの方よ。何なのあれは。早く。光だったな。あ、さっきここからものすごい光が出たんだよ。深いよ。これそこが見えねえぜ。確か虫折り師の下って水脈が走ってたんだよな。ああ、入間洞窟とつながってる自然の大地道さ。下から何が飛び出てきたんだ。 UFO じゃないか。いや、プラズマじゃないか。これってもしかして。ああ、
とてつもない力が動いてる。あの子たち無事だといいけど。ケイコちゃん、ちょっとどうしたの？何か嫌な予感がするわ。ここにいない方がいい。どこか見晴らしのいいところへ行きましょう。の中で俺だけが成功機を使える。コエンマ、お前の魔風か妖怪か波の人間なら聞いただろう。だが考えてみたまえ、人間にとって究極の機である成功機は聖なる力。冥界の技に共鳴こそすれ封じることなどできない。もうわしですらお前を止められんのだ。何百年かの苦労が水の泡だな。諦めんのはまだ早いぜ。ユウスケ、無理だ、要すんだ。わしが長い間かけて霊力を貯めた魔風館でもダメだったんだぞ。おっと、そうそう、とどめだったね。やれるもんならやってみな。って、見ろよあいつの自信を。恨めしはきっと考えがあるんだ。ただでくたばるやつじゃねえ。まさかなんだクラマー。クワバラ君、君がトグロの時にやったこと、それを今度はユウスケが。俺がトグロにやったこと？ユウスケ、あの時と同じ気持ちで。あの時キューラあとは、まさか、ユウスケは、あの時の君と同じつもりだ。だろうな。そんな、恨めしのやつ。魔風館ですら潜水の力を抑えることはできなかった。全ての力を使い果たした浦飯雄介に残された武器は、自分の死によって仲間の力を引き出すことなのであろうか。てめえはいつだってそうだ。一人でかっこつけて、一人で生きがって、周りの俺たちのことなんかこれっぽっちも考えちゃいねえ。いつも俺の前にいやがって、いつも俺はお前を追いかけて、今さら勝ち逃げかよ。浦飯、次回、予感、全てが止まるとき、浦飯。